6月にアルバムを出すんですけども、はいはい、そこから新曲持ってきました。聴いてください。チェックリスト。超えてきた壁、慣れたものでいいからでしょ。失敗しても失敗しない、知ってる自画自賛。ピカピカ光る体は俺がジュエリー。基本タンスはお開く、そうでもなんなくレベルアップ。あの人を見えて場所に離されてる推し活。破壊して体のブーじゃない限界までブー。だけど解像度よく見とけよ、氷がどうぞ。こなすはのは語り前のように戦争を進むだけ。Every day, yeah, yeah, yeah. 頭から足の全身